今ね、はい、ただいま5月13、14、15に行う、ラッキーセブン、はい、ラッキーセブンライブ、スペシャルライブ今ですね、5月13、14、15に行うスペシャルライブレベル7のリハーサル中です。はい、今回のライブはですね、はいはいはい、曲名も曲順も全部セットリストを公開しちゃおうということで、うん、であと7曲目のとこだけ欄が空いてまして、そこだけ何の曲が入るでしょうっていうのをファンの皆さんにも予想していただこうということなんですが、はい、何が入ると思いますか？7曲目でしょ、うん、なんかやっぱ前後も見た方がいいよね。そうね、参考になるね。いきなりだってなんかスーパーノヴァ来ていきなりレモンとかないもんね。そうだよね。なるほど。真ん中ら辺だよね、結構ね。そうだね、7曲目は。どうする？なんだろうな。なんやろ。え、どんなのだったんだろう。盛り上がるかな。クリスマスがライバル。でもなんやろ。あ、クリスマスがライバル。ハッピーニューイヤー。ハッピーニューイヤー。季節も多いね。そうそうそう。そういいね。あんまり聞く機会ないもんね。そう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 。あえてね。あ、そういう系もいいね。しっとり系もね。あえて。あえて何？あえて何？あえてベイビーステップ。おお、あるかもね。あるかもね。あるかもね。でもさ、もう書いてあったらあれだよね。違うよね。もしかし、もう書いてあるやつは入らないからね。入らないですよ。もう一回歌うとかないですからね。大切の違います。はい、そしてですね、今回ね、7曲目の曲が当たった方には抽選でラッキーセブンボイスをプレゼントします。セブン、はい、その他にも当日会場で抽選会が行われまして、はい、そこでもスペシャルなプレゼントがたくさんありますので、皆さんぜひ来てください。待ってます。ベイビーレイズを知らない方も全然楽しめる悟りになっております。せーの、ベイビーレイズでした。今もっとも行き前になるベイビーレイズ。ラッキーセブンボイス撮ってないから今から撮るから。あ、そっかそっかそっか。じゃあ撮りますか。うん、早速。はい、じゃあ撮らせていただきます。5月14日大阪、5月15日名古屋、来てください。待ってます。